今回はビスマルク級戦隊を使用した速力60ノット超えの巡洋戦艦ザクセンを紹介します。機関としては中型ボイラー11と小型タービン6を使用しました。単位面積あたりの出力が高いものを選びました。また補助偽装を利用して機関出力を底上げしました。これらの要因で約124万馬力を発揮できます。主砲は戦艦として最小級の 283mm3 連装砲4機、副砲は 127mm 両用砲6機。ビスマルク級戦隊にあるいかにもここに武装を置いてくださいと言わんばかりの空間を埋めるためのものです。装甲は原則 200mm、甲板 100mm です。艦築の中では薄いかもしれませんが、史実の巡洋艦よりはあるのではないかと思います。こちらが全速で航行中のザクセンです。一杯に舵を切っても48ノットを発揮することができます。ついでに全速で体当たりしてみましょう。撃沈できました。いかがでしたでしょうか。速力は分かりやすい指標なので、限界を目指してみるのもいいかもしれません。今回は以上となります。ご視聴ありがとうございました。よろしければ評価とチャンネル登録をお願いします。